と何？くしゃみが朝から止まんないよブイ。ああ、これは風邪じゃないね。くしゃみんだよ。くしゃみん？やぶ？ジュエルペットが季節の変わり目に時々かかるものさ。くしゃみが出るだけで熱とかの心配はないよ。人間界の花粉症みたいなものね。あれって辛いのよ。くしゃみは誰かにうつると。くしゃみんがうつるとどうなるの？何よ。すわよ。こうしてルビーたちはみんなバカーしか話せなくなりました。まあなっちゃったものはしょうがないです。